はい、お世話になります。エグザムの黒です。黒です。何これ。いや、何これ。よろしくお願いします。お願いします。小学校の時とかってなんか委員会活動とかあった？あー、え、委員会あったあった。図書委員とかあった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 。何やってた？ちょっと待って。覚えてる？委員、何だったんだろう俺。あ、でもなんか図書委員もやったような気もするし。うん。俺4年生の時の委員会決め、すごい恥ずかしい経験があって、黒板にね、何々委員会っていうのが並んでて、こう一個ずつこう学級委員の人がさ、これやりたい人、これやりたい人って聞いていくわけで、挙手制で被ったらじゃんけんとかしてて決めていくんだけど、まあ、やっぱ最初が、俺も図書委員会とかになりたかったの。うん、でも図書委員会めちゃくちゃ人気なのよ。っていうのも、うちの図書館はバーコードリーダーで貸し出しのをやって、うんうんうん、あの P がやりたいがゆえにみんな図書委員会を目指すんだけど、まあもうめちゃくちゃ人気なんだと。でも図書委員会だったらもうどんどん手が上がって、でもじゃんけんやって、まあ結局負けちゃってみたいな。で、じゃあ次はこれみたいなのをこう何周もやっていくわけ、決まるまで。うんうん、で俺なんかその時のじゃんけんことごとく負けて、うん、もうほとんど残ってなかったんだよね。もう俺もだんだんやる気がなくなってて、みたいな、こうほぼなんかこう上の空で、こうなんだけど決めなきゃいけないから、そこ学級委員会の人とかも何回も説明してくれるわけ。この委員会は何々やりますよみたいな言ってくれるんだけど、その中に生活委員会っていうのがあったの。ほう。そのいわゆる学校をね、きれいにしようとか、うんうん、そういうこの学校生活で大事なことをお知らせする役割があるって言って、ポスターを作ったりするわけ。この廊下を走らないようにとか、はい、掃除をしっかりしましょうみたいなポスターを作るのがメインですよみたいなのを言うのを聞いてて、なんか俺やたらそのポスターっていうのだけが耳に残ってたっぽいんだよね、うん、でもやりたいのがほとんどないから、どうしようかなどうしようかなって言ってこう聞いてくんだけど、何週かしてもうほぼ消去法で生活委員会かなっていうのがあったから、次来たら生活委員で手あげようと思ってやってたら、ちょうどこう学級委員の人が、じゃあ次、じゃあ生活委員会取ります、生活委員会やりたい人って言った時に、なんでかこの頭にポスターっていうのがめちゃくちゃ残ってたっぽくって、俺そんなモチベーションないのにめちゃくちゃ大声でポスターって言って手あげる。めちゃくちゃやる気あるやつとして生活委員会1年間やりました。Exam radio.